1,2,3,4 メル TV ムカです。ゆかです。よろしくお願いします。ということで本日は赤抜け魔法タイ入れるかもやってね。まあ一緒今回はですね、2人の赤抜けた方法を、はい、ちょっと皆さんにお伝えしていこうかなと思いまして、久しぶりですね、2人でこういう感じの喋る系は。久しぶり、 ASMR だったもんね、この前は、感じなんですけど、まあ今日はね、はい、いろんな前髪だったりとか、自分の見た目について垢抜けた方法をそれぞれお話ししていきたいと思います。はい、レッツゴー。こっちの方が分かりやすそう。せーの、じゃーん。あれ、やば。暗い。まずね、今垢抜け前の写真を見せておこうと思いまして。あー、重い前髪。やばいよね。でもゆかも重い。確かにゆかも重い、ね。重影ある？重影はあるよ、さすがに。そりゃそうか。重影なかったら怖いよね。え、結構違うくない？だいぶ。ね。前髪がね、まず全然違う。前髪はマジで全然違う。まず前髪からだね。前髪の話しようか。うん、前髪は、なんかいろいろやったよ、私は。ゆかも。いろいろやってきて、結局今に落ち着いてるんだけど。うん、重めパッツン。あとその後に、流す方が可愛いと思った時期が。うん。流してるのが、こう、大人っぽいみたいな。時期があって、うんうん、めっちゃ流したり。え、あったんだ。でもあ、本当だ。確かに大人っぽい。ゆかはベースはずっとパッツン、重めパッツンなんだけど、一回おんまゆにしたことがあって。え、マジでこんなん。え、本当におんまゆとかのレベルじゃないじゃん。そうそうそう、うん、ちょっと眉毛の上とかじゃん、うん、ミスったとかじゃなくて着るの。え、ちょいミスみたいな。なんか、うん、高校入った時に目にかかっちゃダメみたいに言われて、うん、なんか友達とふざけちゃって、それで、うん、で、じゃあもうおんまゆにしようぜみたいになって、うん、で、みんなで切ったんだけど、ゆかの前髪だけ友達が切ったの。はい。そう、で、その友達が結構切っちゃって。あーね。そう、この前髪でずっと生活してたんだけど、これと、あとゆかも流しそのやったし、あとはシースルーもやった。あー、まあ、今に近い感じかな。うん、半分取って、ここくるくるってしてピンで留めてた。あー、そう。でも私は頑張ってこの半分取って伸ばしてこういう感じにしてた。え、すごい、伸ばせるんだ。それができなくて、重すぎて。ちょっと、すいてもらってたかも、美容室とかで。前髪をすいてくださいとか、あとはこう、こっち側になんか流すようにしてくださいみたいな。長さ整えるぐらいは自分でもいいけど、うん、その、重さを変えるのは、やっぱ美容師さんにお願いしてやってもらった方が。わかる。マジ、一旦行った方がいい。ね。髪の毛関連で言うと、うん、前髪もそうなんだけど、髪色も床的には結構でかくて、うん、床一回元々なんかめっちゃ明るい時期あったよね。そう、もともとめっちゃ真っ黒だったんだけど、うん、でもその後になんか、はい、ちょっと突然変異でなんか染めたくなっちゃってで調子に乗って金髪にしたんです。私、可愛いけどね、床って感じないね。そう、めちゃめちゃもう田舎のギャルみたいな金髪にしたんだけど、うん、これが半端なく似合わなくって、うんうん、本当になんか1週間でやめたんだけど、せっかくブリーチしたのに1週間でまた暗い色入れちゃって、それぐらい本当に嫌だったんだけど、でその後やった茶色が結構自分に似合ってて、ゆかってイエベなんだけど、イエベって若干明るめのピンクとかオレンジとか入った系のね、茶色とかが似合うんだけど、それをやってもらってから周りにめっちゃ垢抜けたねみたいな言われるようになったの。強い茶色って結構なんか垢抜けポイントかもしれない。そう、イメチェンにもなるし、うん、まあ、そこからは大人っぽくしたくてグレー入れたりとか黒入れたりとかして、結局今若干茶色ぐらいに落ち着いてるんですけど、うん、やっぱ髪色もいろいろ試した方がいいんじゃないかなって思います。確かに、うん、私は髪色は校則が厳しくて今まで変えれなくたんで、うんうん、ちょっとね、髪の毛をサラサラにしようと、うんうんうん、あの色は無理だから質で勝負しようっていうことで、いい、そういろいろね試していろいろオイルとかもいろいろ使ったんだけど、うん、その中で良かったのを2個持ってきて、エルジューダのヘアトリートメントなんですけど、これをお風呂から上がって髪乾かす前に朝だからね、そう、乾かす前に塗ってからドライヤーかけるとすごいサラサラになった。うん、
で、あとこれはリファのロックオイルなんですけど、もうこれは結構今もう話題だけど、ドライヤーの前でもいいし、あとアイロンかける前とかでもいい、うんうん、意外となんかそのアイロンかけるとパサつくとかあると思うんだけど、これ塗ってからやると結構落ち着いて綺麗な髪になる。ねえ、そう、なんかめっちゃ髪綺麗だもんね。羨ましい。まあ染めたことないのも多分あるけど、うん、そう、割とサラサラを頑張って保ってます。私ね、眉毛を整えた瞬間に垢抜けたねって言われました。おー、そうなんだ。でも結構さ、しっかりめじゃない眉毛、さっき写真もあって。え、そう、元がね、本当になんかもうゲジ眉なんですよ、私は。一緒一緒一緒、うん、マジで一緒。そう、まあ、マジでゲジ眉だから、未だにちょっと見せ合おう。じゃあ、ちょっとマジで未だにあの黒歴史 TikTok とか残ってる。え、ちょっともう本当に嫌だけど、うん、絶対見たい。あの、ね、この動画、あ、知ってる？やばくない？確かに。これ、え、確かに。これ多分バズに入ってマジですぐぐらいの時で、眉毛を整えるなんて知らない中学生のままの上がりの私。かわいい。え、これでめっちゃ言われて、この動画でね、眉毛整えた方がいいですよみたいな言われて、あ、そうなんやってなってマジで。中学生なんてもう本当になんかもう何にもやってなかったから、まあね、私は。だから、あ、備えようって思って眉毛に行った瞬間に、うん、垢抜けたねって言われました。眉毛が整ってると確かに一気に色とか変えるとさ、うん、一気に垢抜けて見えるから。ゆかももうモカぐらいかな、モカよりかな、わかんないんだけど、とんでもなかったの。でもゆか、その太い眉が嫌すぎて高校に入った時にめっちゃ剃っちゃったの。逆に？そう、中学の時は部活の規定みたいなので剃れないから、うん、中学も3年間我慢したの、うん、で高校に上がってやっと整えれると思って、で自分でやったんだけど、やりすぎちゃって、うん、でそっから高校3年間ほぼ眉毛なくて、生えてこなかったんだ。生やす気がなかった。あ、そういうこと。そう、もうそれがいいと思ったの。そう、はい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 。で、まあ、その写真もあるんですけど、こちらです、うん自分で出してもらってねだから高校を卒業するまではなんか全然垢抜けれなかったっていうか、うん、専門学校行ってからやっとちゃんとし始めて今これです、うん、とんでもない見せ方する。元が太い人は本当徐々に細くしてた。そうだね、一気にボンってやりすぎると、うん、後戻りが結構大変だから、うん、こうちょっとずつ細くしていくのがいい。あと長さを切って見るとか、うん、でも一番最初は 100% サロンに行った方がいいと思う。お金がなくてあんまりサロン通いができないっていう人は1回目だけ行って、そのある程度の形を決めてもらって、そこから自分で整えたりとかしていく方が簡単だし、圧倒的に。それは確かにマジで楽だから、その方がいいと思う、うんうん。あとメイクで何かありますか？ベース。ベースベース私最近これを使い出してから、なんかまた垢抜けしたねって言われてるファンデーションがあって、おるい、持ってきたんですよ。おいおい、もう何回かもしかしたらメレでも言ってるかもしれないんだけど、このイプサのリキッドファンデーション、これを使ってから垢抜けたねってめっちゃ言われました、そうなんだ。このファンデーションは普通のクッションファンデとかよりもつけた後がめっちゃみずみずしいんだよ。化粧水と混ぜて使いましたってぐらいみずみずしくて、うん、結構素肌感があるから、うんうん、あのめっちゃいいです。私のベースの絶対これ使ってるっていうアイテムが2つあって、うん、まず1つ目、こちらナンバーズインのガラス玉トーンアップクリームっていう、あんまり効かなくない？効かない。多分あんまりまだ知られてないんだけど、うん、初めて知られてないだけでマジでこれめっちゃいいから、絶対絶対使ってほしい。あ、でも多分脂性肌の人は向いてないかも。あ、そうなんだ。そう、あの顔の油分が多い人は余計、うん、そう、よれちゃったりとかすぐ崩れちゃったりすると思うから、乾燥肌とか普通肌の人は絶対おすすめ。なんかもうめちゃくちゃトーンアップするし。どこに見つけたの？プラザ。へえ。でも自然なので、毛穴がしっかり埋まるから陶器肌みたいな肌になれますよみたいな感じで歌ってますみたいなえ、すごくない？まずこのシワさ、ほんとだほんとだが全然違うのと、どうほらどう、私は全然違う。結構違くない？時計ついてる方が塗った方。私もブレスレットついてる方が塗った方です。で、こっちもほんと毛穴が何もないの、凹凸もない。すごいね。初心者の人とかにもおすすめかもっていうアイテムです。あと
3のずっと紹介してる3のパウダーなんですけど、これも毛穴を埋めてくれるので、多分同時に使うとすごい相性が良くって、ゆかも今ね使ってるんですけど、綺麗、マジでツヤツヤになるから、ぜひぜひ皆さん使ってみてください。これは本当に垢抜けアイテムです。私メイクもう一つあって、はい、リップの色オリあのもうさっきからうざい、愛の手がうざい。なんか私昔死ぬほど赤だった。わかる、わかる、わかる。 3CE とか、え、わかるわかる、懐かしくない？エチュードハウスの、そう、アイスのやつ使った。そう、この顔面の時が真っ赤なのさ、見て、うわ真っ赤。確かになんか若干老けて見えない？老けて見える。パキッてしすぎるのを塗ると本当に合わないとめっちゃ老けて見えちゃうから。これとか赤くない？うわ赤い赤い、ね、めっちゃ太ってるんだけど、痩せたね。そう、この時とかすごい赤いリップを塗ってたんだけど、チークでごまかそうとしてたんだけど、うん、赤いリップ塗りたいからごまかしきれないよ。そうそう、ごまかしきれなくて若干浮いてる感じになったりとか、アイメイクをちょっと濃くしたらリップは若干薄めにするとか、うん、そういうメイクの引き算とかをしていくのはめちゃくちゃ大事な気がする。足し算すぎるのも悪いよね。そうだね、うん、リップ濃いの塗りたい時は若干アイシャドウ薄めにしたりとか、ゆかはしてます、うん。まつげだまつげ、まつげだ。まつげもめちゃめちゃ大事でも、そのまつげがめちゃくちゃ一番大事ってわけでもないけど、なんか上げといたら可愛くなるじゃん、まつげって。なる、高速とかでマスカラは禁止されてたけど、ビューラーはできたから、うん、ビューラーで上げていったりとか。私体育祭の時とかはあの透明のマスカラみたいなのとか、あグレーっぽいやつとかでバレないようにしてた。確かにそれだったらバレないかも。なんかそのまつげ上げたりとかマスカラを塗ったりすると、あの目に光が入るの、うん、だからやっぱまつげはねしっかりねメイクした方がいいなって思います。こんな感じかな、メイクは。はい、マジでダイエットは変わる。なんかマジで一番の垢抜け法はダイエットだと思う。本当にそう、うん、いろんな服が着られるようになるしね。うん、横顔とかもさ、フェイスラインが出るだけで綺麗に見えたりとか、うん、鎖骨が出るだけでこういう服を着るともっと綺麗に見えたりとかするので、本当にダイエットしてよかった。一番そう、昔めっちゃ太ってて、あの小学生の時とか今と同じぐらいの体重だったの。やばいでしょ、身長がちっちゃいのにだよ。あ、そっか、うん。時間過ぎ。でもやっぱ痩せてから人に告白されるようになりました。おお、モテるようになったんだってな。はい、それまで本当に全くみたいな、うんうんうん、マジで恋愛とか無縁みたいな感じだったのね、結構。だけど小学校5年生ぐらいから徐々に痩せ始めて、そしたら本当に5年生ぐらいから告白されるの。でも私はちゃんと運動もしてた。運動は絶対してた。えらいね、マジで。あの腹筋とかそういう家でもできることをめっちゃしてた。大事。でもすごくない？小5でそれに気づいてさ、小5からできるのってすごいと思う。ゆうか何も気にしてなかった。でもそもそも中3までは痩せてたの。34キロぐらいしかなくて。やばいね結構。この身長でやばいね結構でしょ、うん、本当にやばくって、そっから高校に入って、そう、高校ってさ、なんか完食できるじゃん。できるね、授業と授業の間で。はい、それをすごいしちゃって、なんか1日5食みたいなっていう生活をしてたら、そこからマジでめっちゃ太って47キロぐらいまで行ったの。結構だね。結構行ったよね。結構行ったね。でも高校の時からモデルを目指してたから、うん、そのままじゃダメだと思って高2の後半ぐらいにダイエットを始めて、それで今に至るんだけど、そっからなんかちょこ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 ダイエットしてって、やっぱ好きなものも食べるんだけど運動したりとか、うん、そういう調整をして今もずっと保ってるんだけど、そう、いや意外とさ、うん、運動ってマジで大事だよね。大事。服、服ね、服は骨格と自分のパーソナルカラーに合う色形、うん、デザインを見つけた方がいいと思います、うん、やっぱ自分の似合う服を知っておくのは大事だと思ってて。マジでそうだね。でもなんか本当に似合わない服を着てた。あ、昔はなんか真っ赤とか黄色とかボーダーとか、ボーダーマジ似合わないんだけど、うん、なぜか似合わない服をめっちゃ選んで着てたりとかしてて、でも骨格とか自分の似合う服をなんとなく知れてからは、痩せたねって言ってもらえたりとか、うん、あのゆかはここが空いてる服を、鎖骨が見える服を着るとめちゃくちゃ細く見える。
なんか首がやっぱ長いから首とこの鎖骨を見せるとフェイスラインが締まって見えるらしくって、私はダメな服があって、逆にね、そうゆかみたいに、そう鎖骨が開いてるの着てもいいんだけど、このここがこう広いやつ、そこのこうなってる U字みたいな、あるねのが似合わないの。へえ、すごいね、この辺ががっしりして見えちゃって、ここが空きすぎてる服、確かにはあんまり似合わないんだよね。ここが出てる方がいいんだけど、なんかなるべく V とかの方が綺麗に見える、いろんな服をさ買ってさ試してってなるとお金もかかるから、試着を結構したりしてた。お店に行っていろんな服試着してどんな服が似合うんだろうとか、それで結構似合うのを知れたっていうのはあるので。モチベね、なんか一番大事な気がする。ゆかが一番大事だと思ってるのは恋愛をすること。それは本当にそうだと思う、自分磨きするもんね。する自動的に。なんか恋愛してる人って 100% 可愛いじゃん。 100% 可愛い。本当に彼氏がいる子ってめっちゃ可愛いの。めっちゃ可愛い。言い方な全然。高校の時とかすっごい思ったんだけど、めちゃめちゃ高1の時芋だったのに、なんか急に彼氏ができてめっちゃ垢抜けた子とかすっごいいて、だからやっぱ恋愛するって大事なんだなって思います。マジで女の子変わるよね。そんな感じですね。はい、すごいなんか安定して進むんだけど会話が、なんかさくらとかだと一旦立ち止まることが多いんだけど、あ、なんみたいな、あ、そっか、さくらと二人の期間が長かったもんね。そう確かに安定ですね。よかったです。大人の会話。はい、ということで皆さんもぜひぜひ参考にしてみてください。せーの、今日の動画はここまでです。次回の動画もお楽しみに。バイバーイ。いいなって思います。なんか最近石原さとみさんが言ったやつ見た見た、あの毛先だけ。ゆかもあれやろうと思っていいねした。私もやろうと思っていいねした、ね。